昔は優しい人だったように思う。でも会社で失敗してから人間不信に。お母さんは人一倍働いて私を養ってくれて、でもそれがまた気に入らなかったみたいで。お母さんのこと、所詮は水商売のくせにとか、女を使って客を取ってるって貶めたり、いくら自分が辛い目にあったからってお母さんに当たっていいことにはならないのに。その通りだな。え？あ、まあうちも似たようなもんだったからさ。親父、母親の浮気で一時は女性恐怖症みたいになってたしね。お父さんが？もしかしてあなたも？私たち似てるね、ダメなところも含めて。そうかもね。そういうところも含めて俺たちはうまくやっていけるんじゃないかな、兄と妹としてさ。あ、ほら、呼び方とかも兄さんとか呼んでくれてもいいんだよ。ありがとう。綾瀬さん、これからもよろしく、浅村くん。